私はここよ。新しい物語を持ってきたの。私が手作りした夏目ヤシキャンディーと交換させて。今朝の光の色は迷彩鳥の胸の羽のように鮮やかね。あなたが今日最初にすることが何なのかとても気になるわ。一体何かしら。私はここよ。新しい物語。その質問の答えはとても明白よ。澄んだ湖の中にどんな種類の魚が泳いでいるか、一目見渡すだけでわかるのと同じこと。穏やかな雰囲気で、つま先に当たる風さえ暖かくて柔らかい。住み慣れない方がおかしいわ。小鳥はね、どんなに森や山に憧れ、異なる味の果実をかじりたいと思っていても、飛びつかれたら、いずれは身を置く場所が必要となるの。あなたの巣で一息つけること、とても嬉しく思うわ。同じ住むにしても、ここは鳥かごよりずっと広い。ありがとう。あなたの優しさは理解している。だから私も遠慮するつもりはないわ。私はここよ。新しい物語を。いいわよ。でも物語を話すよりも、今日はまずあなたの悩みを解決しましょう。その目、どうしてわかったのって聞いているみたいね。もちろん、あなたの顔を見てわかったの。私はいつもあなたを観察しているから。今のあなたは雷に打たれたスミレウリみたいに悲しげな表情をしているわよ。そう落ち込まないで。あなたがついていないのか、それともあなたがついていないことに遭遇したのか、まだ断定はできないもの。例えるなら、小狐を飲み込んだリシュボラントラがお腹を壊したとする。それが小狐の問題なのか、それとも小狐のお腹にあったものが問題なのかはわからない。こう言ったら理解できる？お腹を壊すのが怖くて小狐を食べなかったら、リシュボラントラはとっくに絶滅していたでしょうね。リシュボラントラが小狐を食べるのと同じように、私たちが日々を過ごす限り、様々な出来事に遭遇するの。あなたはもう、とてもよくやっているわ。よしよし。私はここよ。新しい物語を。いいわよ、その目。もちろん、今のあなたは、雷に、そう落ち込まないで。あなたが、ええ。小狐を飲み込んだリシュボラントラがお腹を壊したとする。それが小狐の問題なのか、それとも小狐のお腹にあったものが問題なのかはわからない。こう言ったら理解できる？お腹を壊すのが怖くて小狐を、リシュボラントラが小狐、あなたはもう、とてもよくやっているわ。よしよし。私はここよ。新しい物語を。まず一つ聞いてもいいかしら。あなたは材料集めが好きなの？もじゃもじゃダジューのように、あなたってば、旅をしながらバッグいっぱいの荷物と物資を背負っているわよね。中には一生かかっても食べきれないものや、そもそも使わないものまである。どうしてそれをずっと持っているのか、とても気になるわ。しかも、今もまだ集めているんでしょ？習慣？なるほどね。じゃあ、武器を鍛造したり、料理を作ったり、樹脂を濃縮したりするのも、これらの行為が何らかのメリットをもたらし、それが習慣になったから？じゃあ、友達を作り、
仲間たちの難題を解決し、たまに届く手紙を見てぼーっとするのも全て習慣？安心して。あなたのプライベートを詮索するつもりはないし、あなたを吟味するようなこともしない。あなたの行動には必ず何らかの理由がある。だから私はその好奇心に駆られて質問しているだけなの。あなたも気分で動いているのだから、今の私の思いもあなたになら理解できるかもしれないわね。そう。私のやりたいこと。あなたとこの大地を渡り歩き、あなたの好きなこと、いつもしていることを体験したいの。私のこの好奇心と、お願いに、応えてくれる？じゃあ、この朝日を浴びながら、目に入った最初のミントを摘みに行きましょう。私はここよ。新しい物語を持ってきたの。まず一つ聞いてもいい？もじゃもじゃダジューのように、あなたってば、旅をしながらバッグいっぱいの荷物と物資を背負っているわよね。中には一生か、しかも、今もまだ集めているんでしょ？そう。私の考えていた答えと同じね。なら理解したわ。人は興味に駆られて、合理的でないことをしてしまうのね。まるで、キノコ類を好きになったイノシシが、相手の存続を維持するために、自分の姿を変えるのと同じように。でも最後は、一緒に食べられてしまう。もう、今言いたいことはそれじゃないけど。私は、収集という行為自体に、あまり思い入れはないけれど。あなたが好きなら、私も一緒に試してみたいわ。そう。私のやりたいこと。あなたとこの大地を渡り歩き、あなたの好きなこと、いつもしていることを体験したいの。私のこの好奇心と、お願いに、応えてくれる？じゃあ、この朝日を浴びながら、目に入った最初のミントを摘みに行きましょう。私はここよ。新しい物語を。おやすみなさい。寝る前にもう一度トイレに行った方がいいんじゃない？睡眠の質を上げるための有用なアドバイスよ。受け入れてくれるわよね？